おはぴよー、どうもひなぴよーです。それでは本日も絶望プリズン続きやりましょうか。前回はその上にも書いてあるんですが、彼女が次に現れそうな場所を探すことになったって、その緑髪の女は海神学園の生徒じゃなかったっていうので、でそれでまあなんとかしてその人に会いたいねって話なんですけど、とりあえずライブハウスとかってどうなのかなと思って、あ、関係なかったわ。じゃあちょっと最初から詰まっちゃったな。もう進展があるまで早速カットしますね。だってグダグダしそうだもん。お、見つけたー。なるほど、中庭だ。中庭の理事長の銅像になんかめっちゃ貼ってある。理事長の銅像だ。ん？銅像に何か貼られている？今こそ改革を、理事長を学園から追い出せ、神宮寺清子を新しい生徒会長にしましょう。なんかすごいたくさんのポスターが貼られてるね。清子ちゃんの仕業だろ。ほら、前に学園の改革をやろうって演説してたし。そうだとしても、理事長の銅像にこんなことするなんて。まあ、確かにやりすぎだよね。あ、そうか、理事長の銅像。彼女は理事長に恨みがあるんですよね。それなら次に彼女が事件を起こすのはこの銅像かもしれませんよ。そうか、理事長室前の写真もあんなにしてたし、その可能性は高いかも。よし、じゃあ早速隠れてあの銅像を監視してみよう。数時間後、俺たちは窓から銅像が見える位置にある教室に隠れていた。もうすっかり夜ですね。本当に現れるかな。まあそう簡単に現れたら苦労しないっしょ。ん？早速あいつが来たのか。おお、ふみちゃん。ザッザッザ。生徒会の二人か。どうやら帰っていくみたい。こんな遅くまで残って生徒会も大変だな。そうだね。いざ張り込みを始めてみたものの、結構長丁場になりそうですね。そうだな。お腹減ったし、なんか買っとけばよかったな。そうだね。あと何時間かかるかもわからないし。あれ？ん？また見間違いじゃないのか。いや、あの人だよね。こんななんか短時間に現れるってことは、じゃあふみちゃんじゃねえわ。誰？本当に。本当に現れた。案外あっさり現れましたね。あいつ手に何か持ってるぞ。あれってトンカチ？一体何をする気だ。とにかく逃げられる前に話しかけに行きましょう。そうだね。ガンガンやってんね。すごい顔してるよ。理事長の銅像をトンカチで壊してる？おい、てめえ。一体何者なんだ？ガンガン。無視だね。なあ、おい。黙ってないで何か言ったらどうなんだよ。え？そんな口調なの？うるせえな。私の邪魔すんじゃねえよ。え？私が何をしようが自由だろ。お前らは私を止める権利なんてない。私はこの手で理事長の全てをぶっ壊す。なんかこの方少し凶暴ですね。SNS と比べると全然違う。とにかく、お前は何者なんだ？なんでそこまでして理事長を恨んでるんだ？なんでそんなことあんたに教えないといけないの？それは、お前はドッペルゲンガーなんだろ？ふん。あんたらに話すことなんて、何もない。その時だった。
え、何なんだこれ煙いきなり何なんですか。あれみんな見て、消えちゃった。本当だ、いつの間に。この煙に紛れて逃げたのか。てか銅像ないんだけど。やられたな。というかこの煙は一体どこから。あ、共犯か、さとみくんの共犯。違うか、どうだろう。さて銅像が壊されているね。ボロボロだね。理事長の銅像がボロボロに壊されている。あのドッペルゲンガーはどうして理事長を恨んでいるんだろう。あとこれだね、気になるのはね。なんだこれ、こんなところに消火器が落ちている。なるほど、この煙はこれのせいだったんですね。我々の後ろから消火器を吹きかけたと。その隙に彼女は逃げちゃいました。え、でもおかしいよ。煙が出た瞬間彼女は私たちの目の前にいたよね。ああ、それなのになんで突然後ろから煙が。もしかして彼女以外の誰かがいたとか、例えばドッペルゲンガーの協力者とか。協力者、確かに協力者がいればもう一人が消火器の粉をまき散らしてさっきと同じ状況は再現できるけど。でもドッペルゲンガーに協力する人なんてその時だった。わー、来たか。来ちまったか。めっちゃイヤホン取れた。時間になっちゃったね。おい人間、この声はまさか。そう、そのまさかだぜ。時間切れだ。絶望裁判の時間です。そんな、今回は特にまだ謎が多いままなのに。じゃあ早速こっちの世界に来てもらうぜ。うん、共犯だとしたらやっぱりふみちゃんなのかなって思うけど、そんな一瞬で着替えられるのかしらね。じゃあそのまま進もうか。あ、進もうかっていうかまだクリアだけどライフは使わないんだね。また戻ってきたね。うん、よう人間ども、お前らもいろいろあったみたいだが仲直りしたんだな。時間もねえし、事件の話し合いをするならさっさとしろよ。さて今回もよろしくお願いしますね。はい、クリアですね。これでライフ消費して進みましょう。さて、じゃあ早速事件の整理からしていきましょうか。今回の被害者は理事長でしたね。そして犯人はほぼ確実に謎の黒髪じゃねえ、謎の緑髪の少女です。有名な歌い手らしいですが、正体は誰も知らない謎の人物です。そしてさらに不思議なことに、彼女はこの学園には在籍していない。あんな有名人がいたらすぐに気づくし、生徒の名簿にも彼女の記載はありませんでした。うん、存在しないはずの謎の少女、一体どうやって正体を暴けばいいんだ。ブーン。そうですね、正直今までの事件で一番情報不足な状態ですが、これまでの犯行を丁寧に紐解いていきたい。これまでの犯行を丁寧に紐解いていけば、彼女につながるヒントが見つかるかもしれません。ちょっと待って、シロウくんの声あると喉が枯れるんですわ。そうだね。まず最初の事件は全校集会の時に起きました。突然理事長に血の雨が降り注ぎました。正直あの時はびっくりしたよ。ステージは血まみれだし、ナイフまで落ちてきてさ。そうだったな。そして事件はそれだけでなく、突然電気が消え、再び電気がついた瞬間、壁に文字が現れたんです。内容はかなり過激なものばかりでしたよね。そういえば事件のトリックについて気になったんだけど、
犯人はどうやってあんな文字を壁に一瞬で書いたんだろう。電気が消えてる時間は短かったし。確かにそうだね。一体犯人はどうやったんだ？事件の前にすでに書かれていた。だよね。だって壁にさ、紙、なんか接着剤でくっつけてた紙の残りカスみたいについてたもんね。あの壁の文字は事件の前にすでに書かれていたんだよ。すでに書かれていた？うん。何言ってんだ。体育館に入った時には壁には何もなかったぞ。確かにそうだったね。それはあるトリックを使って文字を電気が消えてる間に出現させたんだ。それってどんなトリックなの？文字は映し出された映像だった。文字に特殊な塗料を塗っていた。文字の上に紙を貼り隠していた。文字の上に紙を貼り隠していた。これだ。イエーイ、グッドストレート。体育館の壁と同じ色の紙で文字を隠してたんだ。紙で、それってどういうこと？俺が体育館を調べた時、紙の剥がし残しがあったんだ。剥がし残し？きっと犯人はまず事前に壁に文字を書いて、その上から体育館の壁と同じ色の紙を貼って文字を隠した。そして全校集会中に電気が消えた数分間の間、紙を剥がして一瞬で文字が現れたように演出したんだよ。あの剥がし残しはきっと犯人が急いで剥がした時に残ってしまったものなんだと思う。なるほど。かなり大掛かりな仕掛けですね。なんで犯人はわざわざ全校集会でそんなことを？あんなに人が多いところでそんなことしたら見つかっちゃうリスクも高いのにね。おそらく犯人は壁の文字を生徒たちに見せたかったんじゃないですかね。生徒たちに理事長の誹謗中傷を見せることで理事長の品位に傷をつけた。あのプライドの高い理事長のことだし、かなり傷ついたんじゃないかな。その他にも理事長の絵をボロボロにしたり。これ絵だったんだ、写真じゃないのか。理事長の銅像を破壊したり。やはり彼女は相当に理事長を恨んでいますね。そういったことから考えると、彼女と理事長には何かしら面識があったと考えるのが自然です。でも彼女はうちの生徒じゃないんだよね。じゃあ彼女は他校の生徒で理事長に恨みを持っていた人物ってこと？おそらく。俺はやっぱり彼女はうちの生徒だと思うな。どうして？事件をよく考えてみると、うちの生徒じゃないと犯行が成立しないと思うんだ。そうだよね。どういうこと？何か気づいたことがあるんですか？なぜうちの生徒じゃないと犯行が成立しないんですか？あの血とかのやつって袋、でもなんで？私もよく分かってないのに言い切りました、すいませんでした。これ言いたかったの。ステージの天井から血が降ってきたから、理事長に恨みを持っているから。犯人は犯行時に体育館の中にいたから。ああ、そっか、これか。ああ、グッズセレクト、よかった。なるほどね。集会中に起きた事件を思い出してほしいんだけど、電気が消えている間に壁に貼られた紙を剥がしたとすれば、彼女はあの時体育館の中にいたってことになるよね。まあそうなるね。他校の生徒が全校集会に忍び込むなんて不可能だし、やっぱりうちの生徒なんじゃないかな。でもさ、彼女がもしいたらさすがに気づくと思うよ。この人かなり有名人だし、もし体育館に彼女がいたとすれば誰かが見つけて大騒ぎになってるはずじゃない？それは確かに。でもそうはならなかった。彼女は体育館にいたはずなのに、どうして誰もその姿を見ていないんでしょう。バレないように変装してたから。彼女しか知らない隠し通路に隠れていたから。目立たないように静かにしてたから。バレないように変装してたから以外なくない？だよね。
もしかして彼女は変装してたとか。変装？まあそうすればうちの生徒として全校集会に紛れることはできるかもしれないけど、でもいくら変装したとしても同じクラスに知らない人間がいたら誰かが気づきそうなものだけどね。そうですよね、僕もそう思います。あ、その逆なんじゃないですか。逆って何？いつもクラスにいる誰かがあの緑髪の少女に変装してるってことですよ。そう、多分そう思います。それがふみちゃんなんじゃないかなって勝手に思ってます。違うかな。そうか、俺たちは謎の存在である緑髪の子のことばかり気にしてたけど、そもそもあいつが普段からあんな格好をしてるとは限らないもんな。なるほど、そう考えると生徒会室にあった在校生の資料に載っていないのも説明がつく。はい、これは新しい視点ですね。それでは彼女に変装してそうな人を考えてみましょうか。そうだね。そもそも犯人は理事長を相当恨んでいたわけですし、そう考えると当然理事長に関係のある人物が怪しいということになります。ああ、だとするとまず犯人候補に上がってくるのは学園や理事長に対して不満を持っていた清子さん。あ、それとふみさんは？彼女も生徒会室で理事長と口論してたよね。そうでしたね。じゃあ候補はこの二人くらいかな。おそらく。よし、怪しい人物は分かりました。でもこの二人のどちらかが犯人だと証明できる証拠は見つけてないよね。はい、なのでここから先は尋問で直接ドッペルゲンガーに聞くしかないね。ああ、よし、もう準備は良さそうだな。それじゃあ第4回絶望裁判開廷です。クリア。さあ始めたいところですが、今回はこれで終わりましょうかね。いいところでやめる。ご視聴ありがとうございました。皆さんの予想どうでしょうね。私は絶対ふみちゃんだと思うんですけど、だって清子さんとはまた目が違ったしね。変装とかそういうレベルじゃなくて目の形が違った。そのふみちゃんはさ、そのコナン君みたいにメガネが曇ってるからちょっとわかんないんだよ、ふみさんの目だから。似てんじゃねえかな。まあとりあえずね、予想してても進まないんで次回に持ち越し。ではまた次回、バイバーイ。